3ヶ月で偏差値を10上げるごぼう抜き勉強法。正直偏差値10アップなんて余裕ですよ。これだけで兄弟英語が読めるようになったんですね。特に今このタイミングってすごいチャンスなんですね。どうも、篠原です。今回は3ヶ月で偏差値を10上げるごぼう抜き勉強法について紹介していきたいと思います。これから紹介する勉強法をやってもらったら、とりあえず今この2月の模試が終わって、次は5月か7月か、来年模試があると思うんですが、来年度の、春から夏にかけての模試で点を取るために、どういう勉強法でやっていけば次の模試で偏差値は10上がるのかという、やり方について話していきたいと思います。で、論より証拠ということで、こちら。この制度ですね、もともとこの英語の偏差値見てみてください。数学とかね、理科すごいんだけど、英語は大したことないじゃないですか。ところが次の模試こちら。なんと3ヶ月で偏差値を 33.9 上げるっていうね。もちろんこの生徒も頑張ってくれたんですが、僕は勉強計画作ったりするとこういうことが起きるんです。この生徒だけじゃなくて、こちらとか、こちらの生徒とか、こちらの人とかも、3ヶ月という短い単位なんだけど、次の模試で偏差値がぐんと上がってるっていうケースが、よくあるんです。正直僕篠原は自分の生徒のね、成績をこうやって短期間でグッと上げるのを非常に得意としてるんですが、何を考えて、どういう勉強計画でやってもらってるのか、で、それによってどういう結果を出してるのかということを、今回ここで、紹介していきたいと思います。まずは3ヶ月で偏差値を10上げたいのであれば、とにかく暗記していくべきなんですよね。暗記をしていければ基本的には偏差値って上がっていくんで、とりあえず頑張って暗記してくれというところになります。これから大体1日20から40で、さらにそれを週5平日でやって、土日は復習に当ててもらって、そして3ヶ月後大体12週間ですかね、かけて勉強していくんで、これで勉強していくと1200から2400を覚えることができるんですね。で、これだけ覚えたら正直偏差値10アップなんて余裕ですよ。大体大学受験全体で要求している社会の暗記事項が2000なんで、社会だったら偏差値30から70ぐらいぐんと上がりますし、大体英単語だったら1000個覚えたら偏差値が10上がると言われています。なんで、正直英単語に絞ってやっていけば、もう偏差値10アップなんて余裕なんですよね。じゃあなんでこんなに余裕にその語彙力を増やせる、で暗記事項を増やせるにもかかわらず、なんでみんなこれが実行できないのかっていうと、これなんですよ。土日の復習ってのやらないんですよね。基本的にはこの土日の復習やれば、成績上がっていくにもかかわらずやらないので、これから土日の復習ってのをしっかりやるように勉強していただくというのが、3ヶ月で偏差値が10上がる勉強法になります。続いて音読です。で、音読やってもらえれば英語と古典で点数が取れないなんてことがなくなるんですね。もうこの音読をやるだけで英語と古典は戦えるっていう具体的な事例として、僕篠原はですね、英語がすごい苦手でした。学校の小テストとか全部カンニングで乗り切ってましたし、本当に英語が嫌いで苦手だった人間なんですね。でも一応京大は受かってます。で、その京大に受かった篠原の勉強法が音読なんですね。英語の京大対策の勉強として、京大の25カ年、今はね27カ年っていう風にちょっと名前変わってますが、これを全部30回音読しました。これだけです。これだけで京大英語が読めるようになったんですね。もちろんね、これ結構分厚いじゃないかと、大変やないかっていう風に思うかもしれませんが、とにもかくにも音読をしてもらったら英語力ってのは必ずつきます。だから今英語苦手だなっていう場合、もうとにかく音読すればいいんだっていう風に思っておいてください。もっと過激に点数が上がるのが古典なんですね。古典の方が覚えることが少ない割に、だいたい英語と比べても半分ぐらい点数があると。英語が例えば100点満点の試験だったら、古典にも50点ぐらい配点があるということで、英語よりも圧倒的に覚えることが少ないにもかかわらず、点数はね取りやすいという教科になります。だから英語に関しても音読してもらったら力がつくんですが、古典も音読すると結果が出るというところですね。で、何を音読すればいいのっていうふうに思うかもしれませんが、正直過去の教科書ですね、授業で習ったやつの音読やっておけばいいかなというふうに思います。あるいは教材ですね。教材に関して、僕の塾篠原塾では基本的に問題集を使ってます。そっちの効率がいいからですね。なんですが、どの問題集がいいかよくわからないと思うんですよ、正直。なんで、これまで勉強して使った教科書ですね、こっちの方をメインでやっていただくと、楽かなというふうに思います。そして、理科とか数学です。理科とか数学は
これまでの模試と定期テストの解き直しをやっていきましょう。で、模試とか定期テストの解き直しっていうのは、まあ、どういう効果があるかなんですが、模試っていうのは基本的にその試験範囲の中で大事だと思われる問題しか出ないんですね。やっぱり模試ってこう試験範囲すごいでかいですから、その中でも特に大事なものしか出ませんっていうことは、その問題は大事なので、これまで間違えたやつ今だったら解けるのかってことを解き直ししていただきたいというところです。で、定期テストも同様で、その定期テスト範囲で重要だと思われる問題しか出ません。だから、それを解き直していただいて、過去間違えたものが今だったらできるのかということを確認していただくのがいいかなと思いますね。結構ここで間違えたやつって印象に残ってるんですよ。まあ点が悪かったとかね、あーこのミスやったわーみたいな感じで結構印象に残ってるんで、習得効率も高いということで、まあ模試とか定期テストの解き直しをやってもらえれば、数学とか理科とりあえず成績は上がっていきます。現代文ですね。現代文に関してはもう本文から抜くことだけを意識しましょう。本文から抜くっていうのはどういうことかというと、自分で言葉を作らないということですね。現代文はその言い換えろと、本文に書いてることを言い換えないといけないっていう人がいるんですが、正直偏差値70ぐらいないと言い換えるってまあ無理で、まあ大体の人あるいは理系能の人はですね、言い換えろって言っても無理なんですよ。だからもう本文に書いてることからしか答えを作らないっていうのを徹底すれば、正直それだけで偏差値上がっていきます。まあもちろんそこからさらにハイレベルな、まあ京大の問題とか東大の問題解くってなると、言い換えをしていかないとまあ高得点できないんですが、だからもしごときであれば本文から抜くことを徹底するだけで基本的には点数取れます。まあ僕の動画をね見てくれてる人って結構その優秀な人が多いので、今の段階で偏差値60ぐらいあると、次70取りたいってなったら、もうこういうことだけではちょっと厳しくなってくるんですよね。まあもちろんこれをやれば偏差値は上がっていくんですが、この辺とかもうやってるよとかね、解き直しやってもまあ正直解けるっていうこともあると思います。なのでこっからさらにプラスアルファの勉強をする必要がありますというところですね。具体的に言うと、例えば現代文あるいは英文和訳とかだと添削が必要になってきますし、数学とか理科だったら応用問題にチャレンジするのかどうかという問題が出てきます。あるいは古典とかもう正直やればね、偏差値70ぐらいすぐ行くんですよ。すぐ行くんですけど、ぶっちゃけ古典2次で使わないんだよねっていう、まあ京大とか阪大を受ける場合、まあ文以外ですよね、阪大の文とかを受ける人はやっぱり古典頑張ってほしいんですけど、そうじゃないよっていう場合、別にやらなくてもまあ良かったりするんですよみたいな感じになってくると、より要領よく大学受験を戦っていくっていう勉強が必要になってきます。まあただですね、これだけのことをやってもらえば、とりあえず3ヶ月しっかり、忘れずに勉強してもらえれば偏差値10は上がるんですが、もっとね過激に点数を上げたい、バッチリ点数を上げたいという人はこちら、この LINE の無料電話相談申し込んでください。この LINE の無料電話相談ではこちら、一人一人今の現状の学力に合わせてどういう勉強をしていけば志望大学に受かるのかってアドバイスを一人一人やっています。まあこのカルテ作成をしながら、まあ正直わかるんですよ。あ、こいつ多分受かるなとか、こいつ多分落ちるな、ダメだろうなっていう風にわかるんですよね、正直。なのでぜひこの無料談相談受けていただいたらなと思います。申し込み方法こちらですね。この LINE の QR コードを読み取っていただいて、スタンプ送ってくれたらそこから予約制でやっています。はい、ということで3ヶ月で偏差値が10上がる勉強法でした。ちなみに僕篠原こちらですね、この逆転合格90日プログラムって本書きました。で、この本の中でも紹介してるんですが、まあ僕篠原にとってはその3ヶ月で偏差値10上げるってやることやってもらえれば結構上げれるんですよ。まあ簡単にごぼう抜きってできるんですが、特に今このタイミングってすごいチャンスなんですね。他のライバルとなる受験生が一番休んでるタイミングなんです。これからどんどん受験が近づくにつれ、みんなどんどん頑張り出します。みんなが頑張ってる時に自分が頑張っても上がりません。だけどみんなが休んでる時にちょっとねこう要領よく勉強していって、ポーンと成績上げれば、その高いままで維持できるんで、ぜひこの勉強法をやっていただいて、そしてこちらの LINE の無料電話相談申し込んでいただいて、3ヶ月で偏差値10上げてごぼう抜きしちゃってください。今回のこれで以上です。ご視聴お疲れ様でした。